ライト周りを交換してオフ車っぽくなりましたが、GN125 のタンクがいまいち合わない気がしていました。セロー、XLR あたりのキャップ、コック付き、内部錆なしで安い中古タンクを探してましたが、XLR250R の比較的状態のいいものが入手できました。価格は送料を入れると5000円くらいでした。タンク内部は綺麗です。外観は少しへこみがあります。今回は塗装とへこみはそのままでコックだけ清掃して取り付けたいと思います。タンクの形状が全く違うので少し加工が必要です。果たしてどんな結果になるんでしょうか。この位置にですね、穴を開けます。結局今ここでタンクが入ってますけども、前の方。この辺にタンクを持ってきたいと思います。これは結構ね、がっつりついてます。いいじゃないですか。こんな感じですね。だいたいできました。燃料コックの中も、ちょっときれいにしました。この隙間の中にですね、このシートの先端、これが入ります。ちょっと見にくいですけれどね、こんな感じですね。このシートの先がここに入ってますね。こんな感じです。
まあこれ木なんでちょっと今違和感ありますけれども、最終的にこれ黒に塗って塗りたいと思います。シートの高さがですね、5センチから5センチ5ミリぐらい上がってます。高くなってますね。まあいいんじゃないかと思います。燃料コックなんですけれどもね、だいぶ綺麗になりました。これはですね、最初にワイヤーブラシで磨いて、その後にこのメタルコンパウンドで仕上げをしました。だいぶいいんじゃないですかね。エアベントパイプというか、まあ、遊び組む木ですね、これ。まあ、ちょっとイメージが変わると思いますので、買ってみました。ちょっとかっこよくなりましたね。